プロジェクト K。 こんにちは、キラーです。今回はですね、こちらです。つ、前列、1234の5の前です。本日つ、2日目です。昨日の初日、5号艇1本しか絡んできていないので、本日は5号艇鬼絡みになる理論に期待でございます。こちら16通りです。合計192倍超えでプラス収支です。5号艇1着の一発を狙うのもまあありでしたけども、まあ2着ならワンチャン的中ラッシュで満州2、3本で回収率 300% とかワンチャン狙えるかもしれませんと。これからされて、いよいよ本格的な夏がやってきますね。そんなツッキーレースでございます。本日2日目、5号艇ね、来ますよ。この回目どうでしょうか。我ながらセンスの塊でしかないんじゃないでしょうか。この回目5号艇2着なら来ますでしょう。そして6号艇1着は外しております。6号艇1着はね、もう来たところで12レース中1本来るか来ないか、来ない方が多い。5号艇もそうです。いや、5号艇は来るかもしれない。実はただそこをあえて2着の方が本数期待できるので、しかも満州も期待できる。なので今回は2着に固定させていただきます。イン逃げの打ち合いですよ。1レース、イン逃げの打ち合いです。第2レースです。まあ、イン逃げでも1号でも満州パターンございますからね。2号艇がへこむとチャンスです。5号艇がスタートしました。センター勢3コース4コース3号艇4号艇この辺り0台いったか。1マーク3号艇といえば5号艇はね、絡みやすいと思うんですよ。イメージ的に5号艇2525高いです。5号艇絡みやすいイメージはございます。ただ昨日の初日は絡んでこなかった。つまり本日たくさん絡んでくるはず。それが自然の摂理というものなのです。2号は全部満州、2号艇はワンチャンめっちゃ高いんですよ。これ2-1、はいって感じです。これは大丈夫。2号艇が1着ですけど、人気のところ2-1は人気のところ。満州はまだ出ないでいただきたい。第3レースです。まあね、全レースございますのでね、どっかで当たりますでしょう。ただそれが満州でなければまずいです。満州であればなんとか、あって1号できたよ。1号4ならマンシュ。1号4ワンチャンマンシュですよ。125倍。1号2は43倍。これありますよ。これ高いですよ。124125。これ5号艇ワンチャンあります。2着いや当たりますでしょ。さすがにどっかに来ますでしょ。3番手の伊藤か2周の1番手でありますが、全速攻撃判定し覗かせる5号艇藤山翔太。なんでだ。しかし反撃ののろしを上げています。2日目ですので、イン逃げ祭りは起きないと考えております。そして満州も出ると考えております。そして5号艇も絡むと、あ、1号艇へこんだ。これチャンスです。これで5号艇が1着くれば高いところあるんじゃないでしょうか。どうでしょうか。はい、1号艇は遅れた。いったほら、2号艇強い。つければ2号艇、あ、5号艇1着高い。2号は高い。打ち追いついた4号艇町取り、2番手争い4号艇1号艇接戦。第4レーススタート正常です。1周2マークトップでクリア。2号艇当時とも人、2番手は2号艇1号艇加藤隆、打ちを取って4号艇3号艇6号艇殺到するが、2番手は全速線から1号艇加藤隆抜け出して、3番手は4号艇町取り勇気がリード。もっかのところは2-1。いや、2号艇強いですね。やっぱりそれがつ、そして1号艇が残る。な、251251、ワンチャンの251、満州251、100倍だ。というか、あの肝臓の検査について調べたんですけど、肝臓の検査高いですね。しかも少ない。肝臓専門でやってる検査少ない、まあ、調べた限りでは少ないですし高い。なんか2、3万ぐらいするという検査で。
そんなにします？で、普通の健康診断だけでもいいような気がします。普通の健康診断でも、いやでもどうなんでしょう、なんかよくわからない。ただ高いやつは多分あの内視鏡、口の中になんか胃カメラ的な、胃カメラじゃなく肝臓カメラ、わかりませんか、それを口の中に入れる。それはねやりたくねえだ、それはやりたくねえだ。第5レースでございます。第5レースの選競争ゴールドレース、1番2番3番ダッシュ4番5番6番5号艇は、ね、今のところ2本絡んでおります。あれですね、4号艇、6号艇は1本も絡んでこない。インディエバセルにはならないと予想しておりますけども、どうでしょうか。本日の風速は3メートル、追い風3メートルです。192倍を超えなければならないので、前半中に1本当たっておきたいところです。それが理想です。どっちにしろ満州に当たらないと厳しいので、とにかく1本、満州じゃなくてもとにかく1本が欲しい、前半中に。そんな心境でございます。一応に第6レースでございます。まあ一般的な健康診断の血液検査でも肝機能が正常に働いているかどうかっていうのを見れると思うんですけども、はい、5号艇来た、これ来ました、入ってきた、来た、はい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 、入った、もっとちょっと待った、もっと待った、ちょっと待った、先頭は1号艇肘やかつき、6号艇新田裕志が2番手から鋭いサッシャンドルでぐっと差を詰めてくる。しかしながら1号艇肘やかつきが先頭をキープ。しかしその差は2停止半と詰まった。6号艇新田裕志が2番手、5号艇山口明人も3番手、1番6番5番で最終周回1マークです。丁寧に回っていく1号艇肘やかつき、握っていった6号艇新田裕志でありますが、ここは再び少しリードを広げた1号艇肘やかつき。上位体系は1番6番5番の体勢、3連単マジかいな。後輩と262倍ちょうどとなっています。いやーでもまあしょうがない、16は人気のところですもん。5号艇からでは高いですけども、5号艇3着だけで跳ね上がりますけども、いやーこれやばくないですか。10万周ございました。1号めっちゃ高い、5号艇からだけでめっちゃ高い。1号やばかった、800倍が見えた、やば、次1番、2番、3番、ダッシュは4番。いやー第6レース惜しかったですね。まあまあしょうがないですけど、それでも3着に残ったのでね、200倍台出ました。頑張れ。234、人気のところ、3番手から4号艇岩永、このうち6号艇下川が続く、5号艇から5号艇金子、スタートは正常です。5号艇今のところ3着までしか絡み来ておりません。2号艇が強い。3番手4号艇岩永が先バッター、懐を切り込んでくる。いやどうですかね、200倍台出てしまいましたけども、本日の満州はまだまだこれから来ていただけますでしょうか。これ5号艇が2着に這い上がってきたら、まあそれでも人気のところ、あ来ます、2号さん30倍台。外は5号艇金子、まだ3番手並走接戦が続きます。
坊主はないでしょ。2号艇藤山、3号艇須谷が2マークリアします。やだよ。3番タラスイは内側から4号艇岩永先丸か、6号艇下田も絡んでくる。握っていったのは5号艇金子がまとめてかわす。235は人気のところ。脂肪肝、脂肪肝でしたっけ、肝脂肪、脂肪肝と肝硬変。とりあえずですね、アルコール被害によって肝臓がどれぐらい今どれぐらいの、ペイッ、逃げる1号艇内山、さして迫ってくる2号艇切本、内枠利用者の突破争いはどうか、餌先がかかる2号艇切本、1号艇内山を餌先をかけます。アルコールによっての肝臓のダメージを知りたいので、今の普通の健康診断の血液検査でその脂肪肝とかってわかるんですかね。あのなんか R なんとかなんとかっていう肝機能のなんか数値みたいな、あれでわかるんですかね。この内側から4号艇南遅れました。3番テラスイは6号艇当時が打ち、トートは3号艇、もっとなんかこうエコーとかCT とかなんかいろいろあるみたいなんですけど、肝臓専門の検査、そういうのもやりたいですね。ただ内視鏡はやりたくない、危ない。ちょっと競り合った6号艇当時4号艇南、この間に3番手3号艇河合が浮上、上位は2対1、3最終2号艇強いですね。とりあえず1号艇2号艇、インニゲ祭りではない、満州は1本、こういう時はね、まあインニゲでもありますので、敵中1号パターンで、それが1号パターンで満州ありますので、まだまだ爆勝ちのチャンスはあるはず。はい、第9レースです。来たら高いところたくさんあります。1号でも高いところたくさんあります。あ、5号艇ナイススタート、5号艇ナイススタート、どうなる、1号艇起きますよ、これ待って、わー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 、来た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 来ました、やった、待って、6号艇3着、6号艇がいい、ただこれで満州、1号艇以外が3着で満州です。1号艇以外3着で来た来ました、3号2、3号4、100倍台です。来た、半分ちょいです。これで1号艇来ちゃうと50倍まで下がっちゃいます。半分まで下がっちゃう、頑張れ、やめた、その間に2号艇同将が突き放します。怖い。上位は3番5番。1号艇やってきた。4着まで上がってきた。次に3着まで上がってこないで。2番手から5号艇比江田誠也が続く。そして2号艇同将。ほら来てくれた、やってきてくれた。2着まで上がってきてくれた。4号艇さ、6号艇西村。半分ちょいです。これで半分ちょい。やったやったね。あと1本大事です、行こうで、ね、1周1マーク、まずは2コースから同賞を仕掛ける、来てくれた、ボコスが招かれた、この上をさらに行きました。マクった3号艇北野照樹が先頭、マクリザスさん5号艇日枝2番手、3番これで3点が1号艇に変わらなければ OK です。最後、いやもう大丈夫でしょう、119倍、どうやら満州になりそうです。119倍です、イエス、ラスマクは3号艇、頑張れ、最後シリーズ8勝利、オール3連単もキープ、入った、2番手5号艇そら来た、2号艇同賞が続く、3番5番2番でありがとうございます。はい、来ました、よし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 、5号艇1着にしてなくてよかった、1番吉島、4番はい、ありがとうございます、的中いただきました、ついに1番2番3番でさあ、大事なレースでございます。いや、行きますよ、行っちゃいましょうよ、回収率 300% の世界へ、なんとか頼みます、まだ半分なんだから、いや1本は出ますでしょう、1本はもう1本は出るはず、間から
三号艇鈴木がわずかに前も内側から特大でないかな。かける東都一号艇鈴木もチャンスを伺って食らいつく。スタートは正常です。特大出てほしい。最低でもあと100倍は欲しいです。鈴木が差し返す。この内側から1号艇鈴木は4号艇加藤回した分遅れました。兄さん先頭争いですが2号艇下がわずかに前。判定審査3号艇鈴木がまだまだ食い下がる。1号艇鈴木が続く。1マークは内側から今度は3号艇鈴木が先まった。2号艇石田が差し返しを狙いますが若干後続に乗るか。先頭3号艇1番2番3番、はい、第11列です。やはり本日5号艇の絡みなかなか来ております。ただ3着でしたら3着が多めです。スタートしました。スロー勢がコースターラスト1本どっちかで逃げる1号艇イン逃げでもありますから。イン逃げでも切り込んだら2号艇中山1号艇に行った。間から5号艇深澤が続く。逃げる1号艇ひらみ。さして迫ってくる2号艇中山。最内から4号艇めっちゃ高いですこれ。はいずれもかかりませんでした。これ来たら高いところだらけ。ひらみが振り切ってインディングでも高いです。正常です。2マーク1号艇ひらみクリア。2番手逃げていった4号艇新田が6号艇スータにかわす。切り込んだら2号艇中山。2番手4号艇新田。3番手2号艇中山。上位は1番4番2番です。先頭2番手2艇審査。1号艇ひらみがトップ。2番手から4号艇新田が追走です。3番手2号艇中山雄太の順1往2まだ分からない。入り込んでくる4号艇新田が先へ選抜戦です。はいラストです第12です。番ダッシュはまあねそうですねイン逃げに落ち着く気配は私も感じ取っております。そんな第12です。ただ1号もございますから。そしてワンチャンの2号艇以下の5号艇は10番手だらけですよ。1号艇松尾に刺してまくって3号艇いった5号艇いったい取ったい中村が続く。逃げる1号艇桐本康美が先頭。2番手らしい内側から2号艇松尾とうとうは3号艇岡が接戦です。あとは6号艇岩永4号艇横座5号艇 中村スタートは正常です。2マーク2番手握っていった3号艇岡雄心。切り込んでくる4号艇の横座2号艇マスオリ6号艇岩永2番手らしい現在3号艇岡外内側から2号艇マスオリが食らいつきます。1マーク1号艇桐本が先頭。2番手らしいは6号艇岩永が小回り握ってかわすな2号艇マスオリ。切り込んだら3号艇岡雄心です。2番手らしい2号艇マスオリが現在一定者リード。内側から3番手から3号艇岡がつきます。一本惜しいのございましたけども、まあ一本、まあしょうがない、はい、しょうがないです。3段手争い6号艇岩永が先割る。3号艇岡雄心が握ってかわす。3段手3号艇岡がわずかに前。うち6号艇岩永が次回審査食らいついた最終周回です。バッジャッジします。1マーク逃げた1号艇桐本や。はい。次回。万張りで満州狙っていきます。最近私ガチ勝負率高いと思いませんでしょうか。そうです。一気に畳みかけに行っているわけでございます。夏なんですもの。行きますでしょう。では今回これでございます。ありがとうございました。ありがとうございます。